三重県伊勢市上野町の県道719号伊勢路伊勢線の南伊勢町方面なのだ。三重県道720号横は南西線は昭和34年1月25日に指定され、昭和34年5月19日に供用が開始された。三重県伊勢市横和町の県道169号玉城南西線と県道719号伊勢路伊勢線サニーロードとの横和口交差点を起点とし、三重県渡来郡南伊勢町五ヶ所浦の県道12号伊勢南西線との交差点で終点となる。総延長距離が 16.019km ある一般県道なのだ。走行難易度はレベル9の国道県道マニア向け路線で、起点から終点まで移動困難、大型車負荷な区間、堆積物や落石、移動負荷な強路な道が続き、電波も届かない峠道となっているのだ。今年は雨が多く、峠道に入った時にかなりの堆積物と路面が濡れていたため、転倒の危険が増しており、峠を越えられそうになかったので諦めたのだ。ただ今年は桜の開花が遅れており、総破時が満開状態だったので番外編でお送りするのだ。起点は県道169号玉城南西線と県道719号伊勢路伊勢線とのサニーロード上にある横和口交差点から始まるのだ。道路改良が行われており、起点からすぐの集落までは良くなりつつあるのだ。その先も点々と小さな集落がいくつか点在してるけど、それまでの区間で落石や堆積物があり、移動が難しい道幅だったり、転落の危険があったり、レンジャーなのだ。伊勢市山地町まで来ると留守の木峠へ続く交差点が現れるのだ。ここからは伊勢市から南伊勢町へかなり悪路な道を進むことになるのだ。基本的にガードレールがなく、道幅もかなり狭く、堆積物や落石も多く、ミスると落ちるのだ。南伊勢町側も峠を降りると集落が現れるのだ。県道12号伊勢南西線までは移動負荷な道幅で、坂の勾配もきつく、堆積物や落石多めでレンジャーなのだ。県道12号伊勢南西線と交差し終着するのだ。以上、三重県道720号の概
次の県道12号との交差点で三重県道720号は終着、終点なのだ。長旅、お疲れ様なのだ。